かけまくも、あやにかしこき、あまてらす。大御神より、巻き先と選ばれたま。むかつ姫、せおりつ姫は、かきたより、やすくにやれ。とつぐより、大屋島国、国森を貫き通す。藤岡の押しほい耳に産屋なし、豊受け様の耳の葉の力添えにて世継ぎ御子、押し人様を産みませる。あらめでたしや。御御神、残しの義にて、せおりつに、目の道の守り、託されり。きくり若姫、竹子とも、思い、同じく。目の道と、尾の道ともに、愛はして、仲良く道を歩みゆく。いもせの道ぞ。広田の地、そびゆう海では、いにしえの、むかつの誇ら、あるがゆえ、むかつ峰とぞ、申し受ける。むかつの峰の、岩倉は、月のうさぎの形なり、セオリス姫は、タナキムの、優しき耳に守られて、ここに静まり、高間原、君と御霊を留守と、隠り身となり、その身ず、なお強まれに、むかつ姫、そのご神徳、六甲の山の神なり、目の道に森のみならず、ひぬまない、豊受様より授かりし、水のお守り、それゆえに、とつくにでも、たたえられ、神の戸の水、麗しき、大和の水よ、アマテラス、御御神より、授かれる。高天原と、日の元、固き絆をつながれる尊き役目、たゆみなく成し続けられる。千歳で、ホツマフミにて、六甲の大前進は、天盛り、むかつ姫とぞ。明かされる、祠開きで、その水、さらに癒ます。穴嬉し、国とこたちの、殿をして、大屋島国、日の元に、伝え広めろ、六甲の、むかつの祠、
通して雨の道の教えの地世界に示す道開き雨なる道ぞ向かず姫大いなる